はい、こんにちは。今日はですね、先日ね、私がね、アップしたね、ブログの中からですね、一つね、ブログ記事をね、補足事項、じゃないんですけどね、ご紹介したいなと思います。内容はですね、先日ね、こういうブログを私アップしました。PayPayボーナスが下落、原因とその理由を探ってみたということで、私ね、今年のゴールデンウィークぐらいからですね、PayPayのボーナス運用というのを利用しております。どういうものかと言いますと、もう名前の通りなんですけど、PayPayで購入した際にですね、PayPayボーナスっていうのがね、もらえるかと思うんですけど、そのボーナスをですね、PayPayの中でね、運用するっていうサービスでございます。でね、このお盆休みぐらいまではね、ずっとね、結構ね、その運用っていうのがうまくいっててですね、結構利益が出てました。こんな感じですね。ちょっと出てるかな。ここですね。766円の残額に対して、404円の運用益が出て、総額で1180円というふうな感じになってるんですね。本当すごいですね。776円しかボーナス、PayPayボーナスつけてないのに、もう1180円分、になるっていうね、結構ね、お得なサービスだったんですけど、実はこのね、9月に入ってからですね、それがね、ちょっとね、こう、限りが見えてきたというか、ガクンと落ちてきてですね、少しね、運用の方がね、落ちてきました。で、これ、なんでなのかなっていうところで、そういった内容をね、このブログの方で書いてるんですけど、実はなんですが、このPayPayのボーナスも困ってはいるんですけど、実はね、もっと困ってることがありましてね、はい、こちらでございます。今ね、ちょっと画面変えたんですけど、これね、何かと言いますと、株、資産、投資信託か。投資信託のこの運用の状況でございます。ここね、見てもらうとね、マイナス807円とか、マイナス1868円とか、マイナス504円とかっていう感じで、軒並みマイナスになってるんですけど、これ何かと言いますとですね、この新型コロナによってね、私ね、最近あんまり買い物とかすることはね、少なくなって、で、今後もね、大きな買い物とかね、する予定もないなっていう感じなので、ちょっとお小遣いがね、最近余ってたんですね。で、余ったお小遣い、ずっと持っといても、あんま意味ないなと思ってですね、実はこれね、楽天証券で最近ね、この投資信託っていうのをね、初めて見たんですよね。でね、いくらだったかな、12万円分ぐらいね、投資信託にね、こう投資、お金をね、預けてたんですけど、こんな感じでね、軒並みね、もうマイナスマイナスマイナスっていう風になってるんですよね。で、実は、預けた当初はね、ぐいっとこう上がってたんですけど、9月になってね、一気にぐわーっとこう下がっちゃいましたっていう感じでございます。PayPayのね、ボーナス運用もね、下がるのは困るんですけど、PayPayのボーナスって、正直なところ、お買い物した後についてくるボーナスなんで、多少減ろうが少な、増えようが、そんなにね、関心はないんですけどね、さすがに自分のね、このね、お小遣いがね、ちょっとずつちょっとずつ減ってくるとね、あまりね、こう、心中穏やかには入れないな、というような感じでございます。この辺はね、自己責任でやってるんでね、かつ、またね、すぐにね、使いたいっていう、お金を使わないといけないっていうふうなね、事態はないんでね、そのままほったらかしにしとこうかなと思うんですけど、PayPayボーナスのね、こう、運用益がちょっと下がってるなっていうのを見てですね、ふとこうね、自分のね、持ってるこの投資信託を見たらね、さらに減ってたんでね、ちょっとショッキングな、ショックを受けたっていうような感じでございます。はい。ちょっとね、今日ね、私事の超余談ではあるんですけど、こんな状況が起きてたんでね、今日はね、そういったものをご紹介させていただきました。はい。じゃあ今日はですね、この辺でね、ちょっとした雑談なんですけど、今日はね、そんな私のね、懐事情というのをご紹介してみました。今日の動画ね、ちょっと面白かったなと思いましたら、ぜひ、高評価、またね、チャンネル登録まだの方はですね、ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。ご視聴いただきまして、ありがとうございました。